第那覇市エコロジー緑化計画というものを持っております。第那覇市、那覇市の周辺の南部市町村を合併しまして、第那覇市にしまして地下鉄を作り、芝生を駐車場とか道路とかに植えて、で建物と建物の間を広く取りまして涼しい街にすると。具体的には広報とかホームページで細かいことは載せてますが、そういう政策も持っております。よろしくお願いいたします。那覇市会議員候補木原長介です。よろしくお願いいたします。那覇市会議員候補木原長介です。また2度になりますが、まだちょっと通らさせてもらいます。木原長介です。また通ってます。よろしくお願いします。お騒がせいたします。木原長介です。那覇市会議員候補木原長介です。よろしくお願いいたします。お騒がせいたしております。やら長介です。また通ってます。はい、すいません。やら長介です。よろしくお願いいたします。やら、ありがとうございます。はい、どうも。ありがとうございます。やら長介です。那覇市会議員候補、ありがとうございます。やら長介です。那覇市会議員候補、やら長介です。那覇市会議員候補木原長介です。どうもよろしくお願いします。また通ってます。さっきも通りましたけど、また通ってます。木原長介です。木原長介は第那覇市エコロジー緑化計画を提案しております。ありがとうございます。また通ってます。ありがとうございます。木原長介です。はい。こんにちは。那覇市会議員候補木原長介です。はい、また通ってます。はい、またお願いします。はいはい、はい、いっぱい通りますよ。はい。ありがとうございます。那覇市会議員候補木原長介です。はい、また通らさせてもらいます。ウブリーサビラ木原長介、また通ってます。はい、また通ってます。あ、こんにちは。マークさん、どうも。あ、どうぞ。はい、頑張ってくださいね。はい、ありがとうございます。木原長介です。那覇市会議員候補木原長介です。よろしくお願いします。木原長介です。よろしくお願いします。
那覇市会議員候補屋良恭介です。那覇市会議員候補屋良恭介です。本人でございます。よろしくお願いします。屋良恭介は第那覇市エコロジー緑化計画を持っております。屋良恭介です。ありがとうございます。屋良恭介です。那覇市会議員候補屋良恭介です。那覇市会議員候補屋良恭介です。よろしくお願いします。はい、こんにちは。お騒がせいたしております。那覇市会議員候補屋良恭介です。よろしくお願いします。第那覇市エコロジー緑化計画を提案しております。屋良恭介です。よろしくお願いいたします。チラシもらってる。あ、はい、ありがとうございます。よろしくお願いします。みんな仕事中だからあんまり突っ込めないですよ。屋良恭介です。よろしくお願いします。那覇市会議員候補屋良恭介です。よろしくお願いいたします。那覇市会議員候補屋良恭介です。よろしくお願いいたします。お騒がせいたします。屋良恭介です。こんにちは。那覇市会議員候補屋良恭介です。よろしくお願いします。那覇市会議員候補屋良恭介です。第那覇市エコロジー緑化計画を提案しております。屋良恭介です。また将来の沖縄の一国二制度、沖縄独立、独自経済、香港のようなビジネスセンターを目指しております。屋良恭介です。ご声援ありがとうございます。屋良恭介です。那覇市会議員候補屋良恭介です。よろしくお願いします。ありがとうございます。応援ありがとうございます。どうも、はい、那覇市会議員候補屋良恭介です。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。お騒がせいたしております。屋良恭介です。那覇市会議員候補屋良恭介です。よろしくお願いいたします。はい、屋良恭介です。市会議員は屋良恭介でお願いいたします。はい、ありがとうございます。はい、皆さんよく働きますね。はい、お姉さんよろしくね。ありがとうございます。那覇市会議員候補屋良恭介です。よろしくお願いします。ありがとうございます。屋良恭介です。那覇市会議員候補屋良恭介です。よろしくお願いします。市会議員は屋良恭介でお願いします。ありがとうございます。どうも。市会議員は屋良恭介でお願いします。ありがとうございます。屋良恭介です。市会議員は屋良恭介をお願いいたします。ありがとうございます。市会議員は屋良恭介、市会議員は屋良恭介をお願いいたします。那覇市会議員候補屋良恭介です。よろしくお願いします。那覇市会議員候補屋良恭介です。よろしくお願いします。那覇市会議員候補屋良恭介です。よろしくお願いします。
会議員候補矢野長介です。市会議員は矢野長介でお願いいたします。矢野長病さんの親戚矢野長介です。矢野長病さんの指導を受けました矢野長介です。クリーンな政治、利権のない政治、賄賂を取らない政治を目指しております。矢野長介です。那覇市会議員候補矢野長介。那覇市会議員は矢野長介をお願いいたします。矢野長介です。市会議員は矢野長介。市会議員は矢野長介をお願いいたします。市会議員は矢野長介です。矢野長介はまあいろいろ政策はありますが、那覇市に関しては大那覇市エコロジー緑化計画というのをやってます。提案しております。矢野長介です。よろしくお願いいたします。矢野長介です。エコロジー緑化計画、大那覇市エコロジー緑化計画の矢野長介です。ありがとうございます。矢野長介です。矢野長介です。那覇市会議員は矢野長介をお願いいたします。那覇市会議員は矢野長介です。